は今シーズンから巨人でプレーする藤井秀吾投手を直撃してきたキャンプリポート。来週は、ジャイアンツで大人気の越智大輔投手です。お願いします。ということで藤井投手からの呼びかけでイートスポーツにリリーフ登板、新田高校出身の越智大輔投手。リーグ4連覇、そして2年連続の日本一を目指す原ジャイアンツにとって今や越智投手の活躍は欠かせません。越智投手は2008年に1軍昇格を果たして以降2年間でなんと134試合に登板、球界を代表する人気球団のセットアッパーとして定着し、昨シーズンは7年ぶりの日本一奪還にも大きく貢献しました。ジャイアンツっていう球団っていうのはもういっぱいいいピッチャーが次から入ってくるんで、僕はいつも挑戦者というか自分の安定したポジションはないと思ってるんで、どんどんアピールしてね、そういう気持ちですね。今やチームでも屈指の人気、実力を兼ね備えている越智投手ですが、そこは厳しいプロの世界、決して安心感はありません。越智投手も言うように今シーズンからはメジャー経験もある小林正秀投手も加わり、投手陣の競争は必至。しかし越智投手にはこの2年間で得た大きな自信があります。言っても2年間やらせてもらったんで、もうその2年間と同じような調子をやっぱり維持できているっていうのをしっかり見せていきたいなと。そしてさらにこれまで以上の活躍をと越智投手はシーズンに向け今自慢のフォークに磨きをかけています。落ちる軌道や落差を追求、越智投手はこの日もブルペンでおよそ50球を投げ込んでいました。真剣な表情から一変、連携プレーの確認では楽しそうな表情を浮かべる越智投手。そこには今シーズンからチームメイトとなった藤井秀吾投手の姿も。すごい大先輩なんですけど、僕大学の先輩でもあるし、僕のちっちゃい頃から有名な人なんで、すごい一緒にできて光栄に思います。大先輩と崇めながらもファーストの位置についた藤井投手に越智投手がクレームをつけるというお茶目な場面も。愛媛県民2人のリレーなんかも楽しみにしてるかなと思うんですけど。頑張ります。果たして県人リレーは実現なるのか。開幕が待ち遠しい2010年シーズン、越智投手は今年もフル回転でやってくれそうです。いつも通りで1試合でも多くチームに貢献できたらいいなと思ってます。具体的に数字とかは防御率を0点台にすると、あと100奪三振もう1回です。